竜王戦第4局1日目 <laughs> やべえ遅刻遅刻おうち<っ>あ姉弟子襟ちゃんとしなさい <laughs> そうだ謝るなら今しかない姉弟子俺遅刻するわよ 早く行きなさいあでも話は後で聞くからあ,ありがとうございます <laughs> <laughs> この対局に負ければ俺は4連敗で竜王のタイトルを失い名人は永世七冠と。 タイトル獲得通算100期の2つの大記録を打ち立てるなのに不思議とプレッシャーはない早く将棋が指したくてうずうずしている自分がいる昨日からいろんなことがありすぎたからなそういやこの会場に着いてから将棋のことを考えるのは今が初めてか相掛か,かり第1局と同じく 俺の得意戦法を使う気ですか。なるほどね。もちろん受けて立つ。将棋史上最大の一戦、運命の第四局。その一日目が終わりましたが、意外な展開になりましたね。車関ドさん。 うむここまでは定石通り超スローペースで誰でも知っている手順をなぞる進行となっているなぜそのようなゆっくりした戦いになっているのでしょうか名人が選択した戦法相掛か,かりの歴史は古い将棋連盟のデータベースにはいかほどの寄付があったかなゴッドコルドレンよおよそ4000ほどかとマスター 4000? そんなに 対局者の二人はその全てを記憶しかつ再検証しつつ指している定石通りとはいえ時間がかかるのは必然おっしゃる通りですマスターうむおそらく名人は相掛かりという戦型の結論をいや将棋というゲームそのものの結論を出そうとしている互いに最善手を指し続けた場合先手と後手どちらが勝つのか 将棋というゲームにおける究極のという名人は追求しようとしておられるのだ4号銀です封じ手は4号銀来たか定石外の一手ここからは長い将棋の歴史を通じ誰も見たことのない戦いになる フ二人の読みが深すぎるんだねソフトは浅く広く読むだから時間をかけて読みを深くしていくとその度に評価が変わってしまうもうどうしたらいいの師匠なら交差しますなるほど確かにこれはヤイチ君が好きそうな手だね小学生が何を分かったようなことを言ってるのヤイチならこうよ うん確かに愛知君はこっちの方が好みかもこうですこうよこうですこうよ <laughs> <laughs> 将棋には2つの考え方があります名人のように盤上心理を追求する考え方一方竜王は心理追求よりも勝利を重視するしかし時として強大なエネルギーは 存在するだけで周囲のものもを変質させてしまいます私の見るところ名人と盤を挟むことで竜王は変わりつつある将棋は一人ではさせませんその答えを導くためには同じように最善手をさせる相手が必要ですそのために名人はこれまでの3局で竜王を変質させたのです自ら放つエネルギーによって自分と対等に深く読める将棋へと ででもそののよううななことが可能なのでしょうかええ弥一んなら竜王なら名人の望んでやまない棋譜を実現できるかもしれません思考が加速している自分の力がすさまじい勢いで引き上げられていくのがわかる 何、見えるもんなのかここだああれだけ読んで読んで読んでやっと見つけた指し手を一瞬で超えてきた本当に神なのか <人> <laughs> ここまでやってもダメなのか届かないのか結局神様相手じゃ勝ち目がないのか <laughs> 報われない努力はない私はそれを証明したよ 実績も才能も比べ物にならない相手にだって勝てたよ<あ>見ててくれたよね八一く君そうだ俺はまだ戦えるはっクズにふさわしい無駄手ねもっといい手があるはずよちゃんと考えなさい だな勢いで刺すんじゃなくちゃんと読まないとな残り時間のことも忘れちゃダメよお,おっと確かに勝たないと一生口きいてあげないんだから <laughs> <laughs> この人みたいな才能は俺にはない判断力も体力も根性だって足りないだろうけど俺には 負けることは怖くないでも俺を信じてくれる人の気持ちは裏切りたくない熱い笑った やっぱりダメなのか。三十秒。考えろ、考えろ。四十秒。ここで頑張らなくていつやるんだよ。五十秒。師匠、っどっちが早く解けるか競争しましょう。はい。それ打ち負です。打ち負、打ち負つめ。そうか。 でも、本当にこの手でいいのかもしかしたらこれで負けてしまうかも師匠愛がついてますまた千日手順の中で竜王が王手をかけていますこのままでは。 竜王の反則負けですねでもここで千日手以外の手をさせば竜王の玉が確実に詰んでしまうということは名人の勝ちですか違います何<お>どうしたの名人が指します 局室から連絡です名人が名人が対局の中断を求めています将棋には連続王手の千日手という禁じ手反則があります同一手順を繰り返す千日手そこに王手が発生した場合同じ手順を連続四回繰り返した時点で 大手をかけた方が負けるというルールですそしてこの局面名人が最後に打った歩を竜王が取ると同一局面の王手が4度繰り返されることになりますじゃあ名人の勝ちですかいいえよくご覧ください竜王がこの局面で生き残るためには名人の打った歩を取るしかないのですしかしそれはルールによってできないとなると名人は歩を打って の王将をつましたことになるですがそれは打ちふずめというもう一つの禁じ手になるのです<ー>つまりこれは対局者の両方がルールに抵触し勝敗の判定ができなくなるという異常事態なのです1400年の将棋の歴史の中で過去このような局面が生まれたことはありません私は立ち会い人として今回の対局は無効 千日手と同様の処理をすべきだと実行委員会に提案いたします。これより今後の対応を検討いたします。両対局者は実質にてご休息を。師匠お食事用意してます。おにぎりです。卵焼きと焼き酒もあります。サンキュー。嬉しいよ。ずいぶん手早く準備したな。おい。 もしかしかてあの局面がどうなるか読み切ってたのかあ、はい差し直しになるかもしれないなって思ってそれでお夜食の準備をそっかありがとうこの子はおそらく控え室にいた誰よりも早くあの局面を読み切っていた対 <laughs> 局どうなるんでしょう後日差し直しになるかそれとも今日のうちにもう一曲指すことになるか でも体は疲れきってる今のうちに少しでも回復させないとあの師匠<ん>愛の膝お使いくださいえこうですあいやさすがにこれは大丈夫です師匠は勝ちます愛、はい,いや一30分後の差し直しが決まったわよ しあらあら死ねえ今すぐここで投資しろ、えー、違うんですこれは体力を回復させるためにそうです泥棒猫を引っ込んでてください泥棒猫はいはいケンカは後回し弥一君を送り出してあげましょう弥一言い訳は後でゆっくり聞くだからっさっさと行って決めてきなさい どんな将棋を誘うか今なら何でもさせそうな気がするよしもう一度会いかりだ50秒123456 速度を自分で制御しきれない50秒1234<っ>また集中しすぎてたやばい時間のことを忘れちまう名人はまだ時間を残しているこれが経験の差ってやつか早見早指しの将棋に切り替わったのに間違いない よりもっと強くなってんじゃねえかこの人こんな顔してたのか自分がこの人より才能があるとは思えないしこの人みたいになれるとも思えないでもそれでいいんだ50秒12345俺は俺だ俺の将棋を指す ま,また予想外の手をでもとことん粘ってやるぜ熱い熱い熱いご嬢様 そ,ろそろお中に入られてはイメージしろドラゲキ神を通し頂点に立った己の姿をそしてわと生と魔の永ワの戦をまた盤上で行おうではないか午前3時30分。 外出に大石が登場中桐八段と局面の検討に入った大地また遠くへ行っちゃった頑張って追いかけなきゃね。 最後まで読み切れるのに50秒1234 <laughs> これまでかこの人にはもう最後まで見えてるのか自分の価値がダメだまだ読み切れないここまでかこれで終わりなのか な,ぜ刺さないそうか残り時間をここで使うつもりかということはも時間が手に入る時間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 が 負けました 後は打ち上げパーーティー急がなくても結構どうぞ後からゆっくりお越しください主役は遅れてくるくらいでちょうどいいですからねすいませんお水です ありがとう俺に何でも言うことを聞いてあげるよ本当ですかじゃあ私に将棋を教えてください第4局の初勝利をきっかけに俺は3連敗からの4連勝を果たしどうにか竜王のタイトルを防衛した 防衛できたことが今でも信じられない思いださあ師匠お一休みしたところでもう一曲お願いしますそれはいいんだけどさみんな遅くないですね<ん>何してるんでしょうねはい、この花見のことちゃんと連絡したのかしましたよしてないんだ 時間がずらしましまたお,おいだって<あ>だって師匠といっぱいいっぱい将棋が指したかったからこ,この表情は反則だ <laughs> あと一曲だけだぞ

あと少し、あと少しだけ、お嬢様チーズ来てやったぞ今日は呼んでもろうって大きな、竜王さん待たせたドラ撃久しぶりだな、若き竜王やどうもークズリュ先生 <laughs> <laughs> 来ちゃった八一ん。すみませんジンジンもついてきちゃって…八一ん。 こんにちはんナタギリもいるじゃねえか到着しました会長ありがとうございます小賀さんうん結構な人数いますねうひやいち今はこうして同じ場所で同じ桜を見ている俺たち でもまたすぐに次の戦いが始まるだけどそれでいいんだ俺たちはみんな将棋が大好きで将棋を通じて結ばれている仲間なんだから俺たちは将棋を通じて戦い競い合い分かり合っていくだから今日も明日も明後日も俺たちは将棋を指し続けるこの命が続く限り いつまでも。